X でゆゆめってね、今調べたらどうなるかわかんないけど、ミクが調べたときはゆゆめサジェストソロキャンゆゆめスペースうんちありがとうございます。言ってくださって。はい、はい、代表してね、言わせていただきます。ありがとう。うんちを代表して言わせていただきます。代表すんだ。それいいの？本当に大丈夫？そうだからさ、悲しくてね、ミク。ねえ、かわいそう。いや、かわいそうに。誰にやられたの、そんなこと。誰って言うと、多分一人じゃないんだよ。かわいそう。そんな大勢に嫌なことされたのか。そうなの。だから一人ずつ説得しようと思って、今日はまずあなたからなの。多分分かり合えると思うんだよ。ぶっちゃけさ、どっちか消すならどっちがいいの？ミカルカシノかと思った。違うよ。ミカルシノどっち消すとかそんな、そこまで殺伐としてないかも。さすがにね。びっくりした。